今週の動画の内容はアンケート結果で1位だったものです。アンケートに参加できなかった方はチャンネル登録をしていただければ、これからトップページのフィードに表示されるようになります。京阪大津線は京阪電車の路線のうち琵琶湖浜大津と三朝木を結び、地下鉄東西線に直通する京新線と石山寺と坂本比叡山口を結ぶ石山坂本線の総称です。京阪本線系統とは異なる営業部が管轄しており、線路もつながっていないことから区別する意味でも大津線と呼ばれています。京新線は京新電気軌道として1912年に、石山坂本線は大津電車軌道として1913年に開業し、後に京阪電車の路線になりました。そんな大津線は長年赤字に悩まされており、一時は分社化の話もありました。今回は京阪大津線の赤字の背景と今後の行方について見ていきます。まずは京阪大津線の営業係数から見てみましょう。営業係数とはその路線が100円稼ぐためにかかっている費用を表す指標で、100を超えていれば赤字となります。2018年度のデータでは京阪大津線の営業係数は 158.5 となっており、同じく滋賀県を走り廃止すら検討された近江鉄道の 127.5 を大幅に上回る赤字となっています。この莫大な赤字の原因にはモータリゼーションや長期的な人口減少傾向もありますが、最も直接的な原因は1997年の地下鉄東西線開業です。東西線開業以前の京阪京新線は三朝木から西三条まで道路との併用軌道を中心とした地上区間があり、京阪本線と三条で接続していました。しかし同時に京都市では山科第五地区の利便性を向上させるため地下鉄東西線を建設する計画が進んでおり、計画のうち三朝木三条京阪の区間が京新線と競合する懸念がありました。協議の結果、道路を圧迫していた京新線の併用軌道を廃止し、東西線への直通運転を行う現在の形に収まりました。しかし、ここで問題が生じます。三条京阪三朝木間は地下鉄の別運賃となったため、自社路線だった頃と比べ、大津方面から京都市内、そして京阪本線方面の運賃が大幅に値上げとなってしまいました。東西線への乗り継ぎ割引が設定されているとはいえ、以前と比べると割高感があるため、乗客離れを起こす原因となりました。もともと京新線の収益区間だった三条山科間を地下鉄に取られてしまったことも大きな痛手でした。さらに追い打ちをかけるように、京阪は東西線開業に合わせ、地下鉄、急勾配、併用軌道のすべての区間に対応した800系電車を導入しており、車体の長さベースでは新幹線よりも高くつく日本トップクラスの高額な車両費を負担しています。その他東西線直通関連の費用も含めると、しばらくの間京阪大津線の赤字は莫大なものとなり、京阪本線の黒字をもってしても存続が困難な状況が続きました。2000年代前半には一部のマスコミが京新線と石山坂本線の廃止が検討されていることを報道し、京阪電鉄も運営の在り方について自治体と協議を始めました。当時有力視されていたのが分社化案で、大津線2路線の経営を別の会社に移し独立採算制を採用することでした。しかし2004年7月、京阪は仮に大津線を分社化しても採算が取れず経営が行き詰まることから、分社化案を無期限で延期することを発表しました。その後京阪は経営合理化策を打ち出し、各種イベント列車の運行やアニメとのコラボラッピング車両などに取り組み、徐々に収支は改善しつつあります。石山坂本線沿線の人口が増加傾向にあり、昼間の増発により利便性が高まったことも追い風となりました。2017年には観光促進のため4駅の駅名変更が発表され、同時にサインシステムと車両塗装が本線と統一されました。
これまで独自色が強かった大津線を京阪全体のブランドに組み入れる動きは、かつての分社間とは真逆の方針であり、この先も京阪の路線として走り続けることを意味しています。2015年の産経新聞の取材によると、京阪電鉄大津営業部では現時点で大津線の分社化を検討していないとのことです。もちろん大津線にとって明るいニュースばかりではありません。京新線では2018年のダイヤ改正から昼間の直通区間を太秦天神川に延長する代わりに毎時4本から3本に減便されています。力を入れ始めた沿線の観光戦略も新型コロナウイルスの影響で先行きが不透明となっています。このように京阪大津線は依然として経営が厳しい状況が続きますが、企業努力や取り組みにより徐々に業績が改善しています。今後の予想としては、分社化はせず現在実施中の琵琶湖号塗装列車のような各種キャンペーンで集客を狙いつつ、京阪の路線として存続されるのが現実的だと思います。東西線との加算運賃が撤廃されるのが利用者にとって最も望ましいですが、今のところ動きはありません。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、 Twitter のフォローをよろしくお願いいたします。